いわゆる職人の人たちみたいなのを見てるわけです。そうすると彼らはなんで文房具をしてるかというと、観光業はすごいよく思います。観光費ってさっきの砂糖の量から言ったらはるかに超えてるので、だからガソリンスタンドの、お兄さんとか大工さんとかやっぱり観光費を飲む量が普通の人のも半端ない量を飲んでるんですね。で結局もう直せないですよね。で見てるとやっぱりその菓子パンを取ってその観光費を取って食べてる人がいまして、と思えばおにぎりを取ってお茶を取ってる人も、それはもう各自の自由だから好き勝手自分の、それが結局その人たちはお茶とおにぎりが好きなグループなわけですよ。それはいつ出来上がってるのかっていうと、その3つの時に思考がもう出来上がってるわけですよ。だから大事なことは、その中学とか入った時にはやっぱり勉強の方が歯医者より大事になってきますから、その時に夜食を食べたりとか自分の好きなのを食べた時にそっちを取る風にしていかないといけない。そうすると自分で食べる時におにぎりを食べるとかお茶を飲むとかという思考を作っていくっていうのは、すごくその虫歯の予防にはとても大事なことなんです。それはお母さんがやらないといけないんですよ。それがさっき言ったようになぜかって言ったら、やっぱり砂糖の量が極端に少ないです。これ見てもらえば日本人の食生活がこういうものを見た時に、これ分かりますよね。向こうの人に食べてる。でこっち砂糖がほとんどこれ使うって言って、料理は僕はしませんけど、誰が見たってこれ分かるじゃないですか。ここにやっぱり大きな味覚で、こっちを見て食べたいなって思う人の方がやっぱり虫歯はできないんですよ。何かって言ったら砂糖の量が違いますからね。それとこの人たちみたいにフッ素っていうのを極端に取らなくても、今は何でも入っているので少々それを入ってくるので、もう大きくやっぱり違ってきますよね。特に今の子たちは歯を磨きますし、何でもフッ素が入ったりとか検診があるから、そうするとここがやっぱり大きな違いになってきますね。どうしても砂糖が多い。で不思議なことに歯っていうのはいろんな決まりがあるんですね。でこれ奥歯のことを臼歯っていうふうに言うんです。でここに書いてあるんですけど、32本と親知らずを入れると32本なんですけど、4本は犬歯。これは肉食向きの歯ですよ。模型持ってるとかね。で肉を食べる人は犬歯でいいわけです。肉を食べる。で臼歯は20本で臼の歯、これは穀物を外国人ですよ、みんな模型が穀物を結局すりつぶすための歯が結局この臼歯なんですよ。で日本人の場合は米を食べたりとか野菜を食べる民族ですから、どうしてもこの臼歯っていうのが役割が、要するに形自体が何て言うんですか、構造として神様が作っている歯の形自体が肉を食べる形にはなってないんです。でこれ歯医者なので言わせてもらいますけど、結局ここから物が入っていってこういうふうに出ていくわけですから、いくら何て言うんですか、人間が眼中出すとここから変なものがどんどん入ってたら、これは壊れちゃうのはもう分かりますね。掃除機だって石ころっていうのはどんなに掃除機だって壊れるように、ここからめちゃくちゃなものが入ってきたらやっぱりここも全部おかしくなっちゃうので、だから昔は例えばほら子供さんってあんまなめことかみんな食べないじゃないですか。ぬるぬるしたの。あれなんでかって言ったら、子供とかは要はフグとかね、キノコとか、あれはもう古代の昔から食べて死んだ人がいっぱいいるわけですよ。実際食べて死んでるわけです。それを見てこれは食べちゃいけないとか、子供は匂いで分かってるので、要するに酸っぱいものって腐ってるわけですね。匂い嗅いで、あとぬるぬるしてるのも腐ってるから、自然にここから入れなかったんです。古代ってちょっと前ぐらいまでは虫歯って平気で人が死んでる病気だったわけですよね。だってほっときは骨まで腐って結局死んじゃうわけだから。それとライオンとかってのは餌が取れなくなれば自然に群れから離れていって死んでいくわけですから、もう本当につい100年とかぐらいまで平気で死んでた病気だったんですね。ところが我々歯医者が何でもかんでもここは治しちゃうから変なものがどんどん入ってくるようになっちゃったわけですね。昔はここでストックして、例えば一緒に暮らしてて向かいちまって死んでいくのを見て、こいつなんで死んだんだろうと思うと、変なものばっか食べてたからこれはダメだこれはダメだって言って自然とここから下に入ってなかったわけですよね。でここに合わせてここもできてるわけです。
歯の形、とんがってこっちが普通の日本人のずんぐりむっくりしていく平べったい多分これ見ても要するに形が違うんです。で、こういうライオンとかって全部オール犬歯だから要するによく噛まなくて飲み込んでるだけなんです。で、飲み込んで強い消化液でギュッて出してから腸が長い必要がないんですよ。で、はい。日本人ってどっちかっていうともぐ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 食べるからだから歯がつる手になると歯の形がだからとんがってなくてこうすり減った形になっている形ですからなんていうんですか今起きてることっていうのはガソリンで動く車に軽油を入れてるのと同じなんでクスクス言ってるっていうのが日本人の現状なんですね。それ見ると分かりますでしょ。全然形違いますでしょ。あと幅顔がこう平べったいからなんだっけテルマエドマエっていうんですか映画あれ平たい顔族と要するに我々は顔が平たいんですよ。彼らはこうとんがってるからだから鼻が高いって分かりますか。なんで鼻が高いか分かりますか。あとああいうウィリアム王子ってハゲてるからあれは気が弱いところの人だからなんていうんですか寒くて気が弱いところで生まれてるから空気をそのまま吸っちゃうと凍った空気が入ってくるからだから鼻が高くなるし気が弱いから気がそんなにいらないんですね。ところが土人っていうか黒人はやっぱり暖房パンで気がちっちあれは強い日差しが守る。だから目だって外国人はなんかサングラスかけてるんです我々はあんま必要ないけどそういう意味でだからって外人ってって言うじゃないですか。英語であれはやっぱり息をするのにこう口の子が深いから音をこう出すのに自然にってなって我々は意識しないとR とかって難しいのはここがやっぱり平べったくて距離がないそういうふうに歯の形も何を食べるかによって変わってるっていうのを知ってもらって要するにだからおかしなものが今入ってくる、だからこれ見てください歯医者ですから根っこの長さも全然違うんですよ足の長さもなんとなくずんぐりむっくりしてる形になります奥歯の形してますこっちはスーッとしてこう、足と同じですね。足が長い歯も牙みたいに歯も牙みたいな長い、でこれは江戸時代の人なんですけど将軍家持とかってこれね将軍なんで柔らかいものばっか食べてたから結構早く死んじゃったよっていう骸骨も出てきてるんですよ。この当時でも庶民は泡とか冷えとか食べてましたからこの人たちは煮たりしてるんで結構早死にしてその骸骨もコピー渡して皆さんにコピーバインダーとかこれすごい大事ですでここにあるやつこのねここにありますでしょいろんな部族みたいなですねそうするとこれは後でよく読んでもらえばいいんですけど結局2階のジャングルみたいなところにこっち側は、今までの原住民の暮らしをしててこっちは白人の文化が入ってきたりすると途端に虫歯ができてしまうっていうそういうあれなんです。要するに食べ物が変わると急に病気が蔓延したりとか特に歯はひどいですね。それがあるんですがザイールの1万分に1本って書いてある、これはだから結局未開集団っていうのが虫歯の歯磨きなんかしないですよ。検診なんか出ていかないですよ。0本とかっていうのがもう近代化集団ってこの中の近代化した人は虫歯がだからもう何十%すごい数になっちゃう。これは要するに航空衛生教育っていうのがないままにただただ食べる分かりやすく言えばハンバーガーとかコーラとかだから簡単に分かりやすい例とすればフィジーとかトンガってイメージがありますから太った女の人たちとかがこういる南の島ですねあの人たちは太ってるけど別に成人病とかなかったんです。だけだったらタロイモとかああいうのを食べてるところがハリケーンとかすごいのが来るわけです向こうでバーッと島が沈んじゃうぐらいそうすると何が国連から来るかというと救援物資が来るわけですね。救援物資